。ニャンニャンフルーツパラダイスです。ただいま大宜味村に来ています。こっちは巻き合より花が全部赤くなってなんか順調みたいな感じですね。花も咲いてハエも飛んでます。結構満開ですね。ちょっと歩きながら今後は落としていきます。ですね。伸びてきてます。切れづらい。
マンゴーが着火されてますな。これマンゴー着火されてます。まだ全然